マシュアイビデオサリューマッシュです。あやです。さあ、前回行ってきましたシャンパーヌ地方のメゾンドファミーユで購入してきたものを紹介していきたいと思います。はい、こちらフランソワーズのお店で買ったものを並べてみました。かわいい。とってもかわいいですね。めっちゃかわいいねんけど、今日はね、全部詳細をお見せして皆さんに紹介していきます。はい、でお皿のブランドとかは分かる範囲で、文字にして入れてますんで、気になる方はそれも見てみてください。はい、じゃあまずどれからいこうかな。まずあやちゃんが気に入った、初めにこれは買おうって決めたのはどれやった？あ、そうやった。まさかの一発目は初めじゃないか、まあ、お皿からが普通セオリーかっていうのもあれですけど、まあ、これはちょっとね、お皿じゃないんですけども、そう、前回の動画見ていただいたらね、分かると思うんやけど、これはチョコレートを作る型、魚の型ですね。ここにクリップが2つついてるんですけど、それを外してみましょう。こんな感じで、わらー見えるかな、うわー素敵。ここにチョコを入れてちょっと逃がして、そうそうそう、で反対側も入れてちょっと逃がして、でひっつけといたらお魚さんのできるっていう、そうそう、こうね、イースターの時のチョコ、イースターやね、ね、めっちゃ可愛くてもう一目惚れしてしました。あやちゃんはね、こういう型マニアなんで、家には他にもクッキーの型とか一回も使ったことないけどコレクションがたくさんありますよっていう感じ。はい、続いて、はい、続きまして、はい、こちらの小皿を2枚、お皿ちゃん、すごいこの緑が貴重になってて、葉っぱとお花かな、まあそのね、お花柄がまためちゃくちゃ可愛いのと、ちょっとね、言ったら茶色くなってるんですよ、多分日が当たってて、それがまためちゃくちゃこの緑と色が合ってて、ちょっと映像じゃ見えにくいかもやけど、ちょっと近づいてみましょう。うん、近づいてみて、ここからここら辺にほらすごいシミというか歴史が残ってる感じで、これがね、またいい感じで、このスタンプのね、緑色もちょっと、なんていうの、抹茶色って言ったらいいんかな、まあ、緑というか抹茶色がすごい可愛くて、これ何のお花やろね。確かに、お花の種類分かる人いましたら教えてください。これ多分すごい、ちゃんと季節の花とかさ、組み合わせとかも考えられて作られてるような気がするね。確かに、白には、あ、書いてるね、サルグミンヌの、パルミレって思うかな。あ、この U&C っていうのはなんかその時のなんか誰かの名前のイニシャルみたいなのとかで、社長の名前のイニシャルみたいなやったっけ、言ってたよね。うん、ここにあるなんかこのスタンプみたいなのもすごい可愛くて超いい感じですね。それはあれかな、製造番号用の、ぽいよね、あれかな。ここもほらすごい貫入って言うんですか、うん、このヒビみたいやけどヒビじゃなくて貫入というみたいなんですけど、かなり年季の入った色味がすごい素敵。なんか逆に味が出てていいですね。そう、よく味が出るってね、この前のテルさんとお話ししてて、よりこういうのにもちょっと好きになりました ね。はい、かわいい。おー、いいね。ちょっとね、小皿なんですよね。このサイズだったら、日本の人とかは結構好きかも。一人で食べきる朝ごはん。それが2枚あるセット。はい、それを2枚買いました。かわいい。かわいい。やばい。いいね。いいですね。そう、今回なんか私が選んだのがすごい多かったんですけど。そう。じゃあ次も。これは1枚？これは1枚。あ、かわいいね。後ろも、こんな感じですね。これも寄ってみましょう。はい、珍しいんですよ、私赤いカラーのものを買うの。
赤いお皿ってほとんど持ってないかも。そういえば持ってないんですけど、うん、緑か青を選びやすい。そうそう、意外とね、私のこの今爪の色と お洋服の色と合うという。うん、これは何のお花かな。でもね、ここにね、あれ実みたいなのついてるから、プチプワ付きプチプワの花なのかもしれない。なんやろか。ここにね、リスが書かれてるので。気づかへん。手がえらいたくましい、なんか筋肉もろもろリスですね狼みたいな。でも尻尾はリスっぽいよね。うん、リスなんかな。へえ。そうそう、独特の柄が。で、反対側のにもお花がある。こっちもね、ちょっと幾何学っぽい。これもでも同じ花やな。うん、どの花なんだろうね。これさ、上の紋章みたいながさ、うん、すごい、なんていうの、お花でこう編み込まれてるみたいな。葉っぱでか。確かに、うん、かわいい。かわいいね。すごい、1枚で、うん、繊細に、なんていうの、完結してる柄とかがすごい魅力的でいいなと思って、うん、バランスいいな、このデザイン。そうそうそう、知り合いのね、人がね、こう1枚でこう、うん、言ったら使いやすいサイズのお洋皿が欲しいんやけど、持てるって前言われて、うん、そういえば持ってないなと思って、今回いい感じのがあったんでゲットしてきました。いやこれに入れるだけでもご飯が進むわ確かに。これちょっと名前見るけど読めないんで、一応雰囲気だけ味わってもらおう。はい、ストップあー読まれへんけど、なんかでも C、うん、EC って書いてるから、もし分かってたら説明入れてると思いますはい、こんな感じの1枚です。うん、素晴らしい。そう、色味を揃えるとね、それだけでもうこの皿の良さがキュインって上がりますよね。テーブルやっぱフェミナンやね。そうそうそう、女の人らしい。うん、で、今回の一押しのお皿ですよ、はい、一押しきました。お皿はね、今回ゲットした中でもすんごいゴージャスで3枚買いました。うー、綺麗。もう綺麗さとか伝わってると思うんですが、結構大ぶりのお皿ですか。大きいですね。大きいね。1枚ずつご紹介しましょう。うん、はい、こちらまずこのちょっとくぼみのある、このくぼみのところのさ、うん、こうなんか筋の入ってる感じ、ね、おー繊細やね。うん、あと柄もすごいなんかゴージャスな、これまたリッチな感じって言ってた。お花はまたこれもあれやね、うん、創作なんかな。裏側を見せてるやん、なんていう。あー確かに、なんとなんと、これは多分ジアンやったっけ。ジアンですね。これね、ジアン行った時のシャトーなしやね、これは。だからアンティークかも。うん、もしかしたらね。うん、2個ついてる。そこで多分フランソワーズが、うん、これブルジョアが使ってたやつよみたいな。うん、あとそれめっちゃいいわよブルジョアがって言ってたんで多分お金持ちの方が使ってたようなタイプの器っぽいですね。そうですね、なんかコメント欄にもね入ってたんですけど、うん、はい、ジアンのなんとかっていうシリーズですかって入ってて。あ、そう言ってくれてたんや。そうで、なんかそれの復刻版が出るぐらいの人気のシリーズやねんか。あー、そうなの。もしかしたらその復刻前のお皿かも。ちょっと今よく調べてないんだけど、うん、うん、すごい可愛くて綺麗で、このサイズのお皿よく使うんですよ、試合は。使う。さっきのお皿と比べるとちょっと一回り大きいんですけど、うん、さらにもう一個前のお皿と比べると、そうそう、もう一個前のちっちゃいお皿と比べるとこんな感じですね。こんなに違うんですね。こんな感じでちょっと大きいんですけど、うん、むちゃくちゃ大きいというわけではないっていうサイズでいや、まあ大きいかな私たちはワンプレート料理をよく食べるんで、うん、米、お野菜、肉みたいなちょうどいいサイズこれはあれやんな、なんか譲ったりせずに持ってきたいかも。そう、使いやすそうやな、うん、ちょっと厚みもあるから強い感じで。で、続いてじゃあマッシュが買ったやつ紹介しようかな。じゃあマッシュが最後に
2回ぐらい見てやっぱり欲しいなと思って買ったやつですね、はい、こちらですね。リボンが可愛い緑のお皿、これもまたね緑ということやねんけど、はい、この形がまず可愛い。そう、こんな感じで表面と後ろくるり、後ろにスタンプがあったから、うん、これも詳細ちょっと調べてみるけど、もし載ってなかったら皆さん教えてください。うちより知識が、うん、まずそのもしかして気に入ったのは、うん、この形がまずちょっと独特なのと、うん、中にねこのなんて言ったらいい、ガーラントみたいにさ、うん、こう何本やろうな、6個かな、6個、六角形ぐらいになってるよな、うん、のプツプツのこのあれが好き。まあ、レースみたいな柄がね、そうちゃんとその凹凸がある柄がついている珍しいお皿ですね。でまたリボンのなんていうの、リボンみたいなイラスト、うん、インク、そうね、すごい可愛い。ほらポコポコしてるでしょ。なんかリボンはすごくシンプルな線で描かれてるにもかかわらず、うん、この凹凸の部分はかなり繊細なデザインになってるから、そのギャップもいいですね。そうやね、もうケーキとかをね乗せるとすごい豪華になるというか、ちょっとマシア的にはシンプルというかあんまり持たないような、そう買ったことのないようなお皿ですけど、可愛い、フェミナンですね。フェミナンやけど、うん、この緑のリボンのおかげですごい落ち着いた雰囲気があるのが良きですね。なんかこうあれやね、すっきりこうお茶と一緒に使えそうな感じがする。ティータイムにで、もう一個気に入ってんのは、はい、大きいのと重ねてみてください。1枚ずつほら重ねるとなんか分からんけどめっちゃ可愛いね。わかるわかる、この重ねた時の可愛さのパワーアップとか、これはテーブルセットとしてコーディネートした時にこう机にこう置かれてると、そうで横にフォークとナイフがあって、そうシルバー置いていいです ね、 いいね、すごい可愛い。これはね2セットしかなかった。ちっちゃいお皿は3枚やってんけど、うん、大きいのは2枚しかなかったから、いいね、クリスマスとかに、うん、あいいね、いい感じ、使えそう。結構意外とお肉のプラとかのしてソースかけてみても合うかもね、合いそうですね、可愛い。そう、今回マッシュが唯一見つけた可愛くて欲しくなったやつね、うちはあんまりこういうの選ばんから逆に良かった、うん、珍しいよね、珍しい。こういうのも今日範囲になってきました。だんだんその好きなものが増えていくよね、うん、変わっていく。じゃあラスト皿こちら、僕やね、これはでも私たちうわいよく買いそうなというか、これはもうみんなも大好きな感じじゃない。あ確かに、でもちょっとなんか淡い感じの2色釣りのような、ほんまやな、スタンプ2回してそう、ポンポン、そうそうそう、手分けかな、薄くつくようなデザインと濃く出るようなデザインを合わせてるような、こちらもいきましょう。テドフェ HB&C ハッピーバースデーロスコー、出ませんとかどこかわからない、うん、いいですね、いいですね、かわいい、うら、うん、うわかわ、繊細だね、繊細やね、かといってそのとらわれない、ここのなんて言うの、うん、その雰囲気にとら、ここは結構きっちりしたデザインや、こっちは、うんうん、中はそれにとらわれない配置と、とらわれてないですね、なんかこう収まりのいい、うん、デザインも素敵ですね。素敵やわ。この紺色よく持ってるよな、うちら。紺色っていうかこういう色味の、うん、個人的にすごい好きなんやな。せやな、特にあやちゃんが好きやわ、あー確かに、うん、緑も好きやで。これ緑じゃないよ、これブルー、あそれ青色系なんか、ブルー、紺かな、うんうん、なんか青と緑のこの境目っぽい色が、うん、確かに面白い。これもお花なんの、お花なんやろね。さあ、ね、見て分かる人すごいよね。私全然分かんないけど、ちょっと今回皆さんに聞いてばっかしやけど何のお花初めのお皿は
この思い出とか教えてもらえると番号振っとかなかな、1とか2とか言って、はい、っていう最終ラストのお皿はこちらです。これも1枚やってんな、これも1枚もうソロですね、ソロデビューですよ、ね、ね、ソロのお皿がで、続いてこちらのカップですね、あやちゃん大好きな形の丸い筒みたいなやつ、かわいいね、かわいいよ、これもまたかわいいですね後ろ、おお危ない、うい結構でも分厚めの、そうそう、けどフェーかな、もしかしたら確かに思ったよりも分厚めなんですけど伝わりにくいから、あーでも中にね、このヒビというか、ここにちょっとヒビ入ってる、うん、味が出ております。でもすごい素敵、でも HB、 ほんまや、あれさっきのと一緒やな、かな、一緒ですね、この模様がかわいい絵やね、これかわいい、なんかちょっとポップさがカントリー感もあって、うん、アンティークというよりもなんか確かになんかね、60年代とかにありそうな雰囲気やな、うん、ちょっと重ねてみようか、うん、この受けの皿とね、模様が一緒で、あ、かわいい、こうかな、うん、こうですか、そうです、このあの、なんていうやろ、トルコブルーとオレンジの、うん、あの相性がいいね、いい感じ、一緒だ、うん、そう、なんかね、コンパクトですが結構入る、大きいんですよ、うん、意外と、だからコーヒーのアロンジェとかもいいしそうやね、紅茶もいい、紅茶もいいね、なんか、うん、あんまり買わないけど、うん、例えばプレゼントにセットであげてもいいかなと思って買いました。いいですね、はい、じゃあラストは小物をちょこちょこと買ったよね。そう、まずはこちら、うん、私たちがよく買う額ですね、これは可愛い、可愛いね、ました、ちょっとここはね、結構壊れてた、ガラスなので、これどうやって開けるんやろね、もう開けたら割れちゃうかも、ペンチでギギギギギかな、うん、か、ここからこっそりこう紙を挟む、じゃあゆっくり、あでいいかな、確かに見るかな、うん、2人の写真とか入れてもいいかもね、うん、てな感じの額です。これはこの詳細いいね、いいですか、うん、どうでしょうか、美しい、バラがいっぱいやね、バラやな、これはバラか、バラバラしてますね、いいですね、これバラもあるよ、あバラがね、おー、わー、似合うね、美しい、美しい、バラちゃん、かわいい、お花とアンティークで合う、合う、合う、合う美しい、素晴らしい、ね、うん、うわー綺麗、あー美しいですねお花も買ってきました、うん、で、ちょっとボタン先にご紹介ですね、うん、これボタンですね、シンプルな、うん、こんな感じのちっちゃいボタン、ちょっと布みたいなボタンなんですけど、うん、まあ例えばこの服とか、多分、うん、相性がいいかな、まあ、そういうのにね、付け替えてもいいかもやんな、これもね、あのポーチとかちっちゃいのとか作った時に留めるボタン意外と迷うので、なんかザ・ヴィンテージ・アンティークのボタンって感じではないねんけど、うん、でもそのなんか懐かしさがあるような、そうそう、ちょっとレース次紹介するんですけど、こういうレースとのね相性がいいと思うんですよ、確かに、うん、落ち着いてるし、だから商品何かちょっと母がね、ものづくりが好きなので、うん、そこでああなんかボタン欲しいなっていう時に使えるんじゃないかと思ってゲットしました。かわいい、かわいい、なんかこの物体としてかわいいよね、並んでんの、かわいいフランサーズが一粒50ユーロって言っててめっちゃ爆笑したいくらになるのっていう冗談に言ってました、そう、それめっちゃ楽しかったじゃあさっき見せました、チラッと見えた、ラストはレースコーナー、レースコーナーってそっか、コーナーじゃない、レースまた買っちゃったよ、すげー、待って、たっぷりやね、これ
これはすごい量。今までで一番のたっぷりですね。そう、かなりお手頃な価格だったのと、ね、例えばなかなか日本でこういうレースは見つからないもんね。あるのかもしれないけどね。あるんかな、見たことないね。はい、ちょっとこんな感じの結構しっかりとしたお湯をの、そう、こういうね、こう腕につけてもなんか可愛らしいんですよ。うん、可愛い。そう、なんかね、しかもこんだけあるからさ、まあ一回使ってちょっと、そうそうそう、特別な日だけね、切っても使って持ってってもいいしさ、なんかね、イベントの時とかにさ、そうそうそう、みんなの腕にレースをつけちゃう。あいいね、贅沢。アクセサリーとかに使えたり、そう、さっきのボタンもね、すごい留め具はこれ使うとか、あいい、もういけるかなみたいな、そういうノベルティーもいいね。そうそうそう、なんかとりあえずレースはね、もう昔から好きなんですけど、まあ、私お母さん用によく買ってるんですけど、どんだけ溜まってる。もうでもほとんどのレースは母にね、前帰った時にね渡しましたけど、喜んでいました。それはちょっと色のついてるレースやね。これはね、すごく肌色に近い色味のレースなんですけど、それがすごい可愛い。うん、綺麗。この爪とかにもね、合うと思うんですよ。レースってなんかさ、うん、女性のその下着、うんうんうん、とかによく使ってるようなイメージやけど。そう、パンツのね、とことかもすごい可愛いし、私すごい下着が大好きで、めっちゃ可愛いのしかも多くて、だから、うん、下着好きというか、まあ、レースが好きなんかもしれないですよ。レースが好きで下着が好きなんじゃあな。多分そうやと思う。細かい。まあでも、すごいセンス。よく見たらそのお花とかがなってるわけでもないのに、そうやって編んでるだけでこんなに可愛いなんてね。ねえ、すっごい綺麗、うん。でもなんか、もうこの言葉がぴったりなんですけど、いいもんはいいっていうことですよ。ね、そうそう。イラストはこちら。可愛いですね。山に3本頭があるようなレースですね。綺麗です。綺麗。全員大集合してあげたかったけど、ちょっとね、それ難しいという。はい。はい、ということで、このすごい量、うん、すごい量買ったんですけど、素晴らしい。これがあると思ってなかったね、フランソワーズのところ。そう、レースもね、意外とレースとか布もありました。ね、はい。はい、はい、以上で全部紹介終わりました。今回は紹介動画になりますが、いかがでしたでしょうか。いや、また宝物が増えましたね。なんかね、見てるだけで幸せですね。今日もここをね、ちょっとセッティングしながら、うっとりコレクションと言いますか。うん、今ね、使ってるアンティークのお皿もいっぱいあるんですけども、うん、まあこういうのも特別な日にね、ちょっと出したりして使っていきたいかなって思います。うん、そうね、あとやっぱこうプレゼントにすごくなんか、そうね、なんかアンティーク別に好きとかは特にないけど、うん、っていう人とかには意外と私プレゼントしてみるとアンティークの魅力ね伝わったり。伝わったり、自分で買うもんじゃないけど、もらった分には嬉しかったりするやんか。うん、いいよね。確かに。そうですね。マッシュの家族もハマってる。好きみたいで。好きになってくれた。帰るたびに、ね、持って帰ってますよ。あ、いいことですね。じゃあこんな感じでまたお皿をゲットしたら、はい、皆さんに紹介していきたいなと思います。そうですね。また飲みの市も行こうかね。飲みの市も行きたいね。うん、かわいい。やばい。せーの。それではご視聴ありがとうございました。オーバー。アビアント。すごい。かわいい。ずっと見とけるかな。ずっと見とける。じゃあねー。